真湯の記憶へようこそ。深く静かに呼吸を整える時間を。ご自身の今を大切に感じていただけたら幸いです。静かな時間の中で、ご自身をそっと癒してあげてくださいね。焚き火のそばにそっと腰を下ろしてみてください。揺れる炎と優しいぬくもりがここにあります。今は何かを考えなくて大丈夫です。頑張らなくても整えなくても構いません。呼吸が自然に出入りするのを感じてみましょう。吸う息も吐く息も焚き火に預けるように。曇りが冷えていた心の奥までゆっくり届いていきます。
張り詰めていた力が少しずつほどけていくのを感じてください。ここは安心して休んでいい場所です。ぬくもりに包まれて心を預ける時間。この静けさの中で心は深く回復していきます。